らがやってる劇がコメディなんで、なんか自信っていうか、なんか楽しんでもらおうって、笑ってもらおうっていう気はすごくしてて。去年の時、コロナがバカみたいに流行ってたじゃないですか。俺、ちょうどそのタイミングで部活辞めたんですよ。おい、冗談だって言えよ。コロナのせいで、全く公演できないっていうのが先輩方の代にあったりとか、で僕らの代になっても、満員でも半分しか入らないっていうことがあったりして、お客さんの反応とかも全然違ってくるので、全国大会の時もその満員のお客さんからのレスポンスがすごくなんか僕らにとってあの元気になったし勇気になったので、今の現状はそれがすごく幸せだと思ってます。いいですか？はいはい、はい、嘘だ、そんなことあるわけない。カンニングして無理やり合格させるなんておかしいよ。てめえ、やめろ。バカ。わあ、わあ、なんか怪しい。はい、二人には先に電話でちょっと話したんだけど、めっちゃ嫌だ。忘れてた。いいですか。愛媛県、あ、すいません。松山東高校。松山東高校演劇部。今日は塾に行くふりをして。全国高等学校総合文化祭で最優秀賞を取りました。イエーイ。